どうも、ひたまえです。今回は、おばぶさんにできた核使っていこうかなと思います。やっぱ核といえば、スキル1のソロの機動力プラス、スキル2の気絶、まあ、プラス、気絶で、はい、そんな感じでやろうかなと思うんですけど、意外とこうやってみると、スキルのクルタイム、両方とも30秒以内なんだね。まあ今ね、ゾロとかはちょっと気絶無効で辛いんだけど、まあ他にはね、意外といけたりするんでね、まあやっていこうかなと思います。まあ他としては、食事増加かな？自分がいるお互い味方がいないとき、自分がお互い出してお互い食地が増加するんだけど、サポートも、ゲッターサポートにして食地増加をつけます。そして今回は食地増加最強格ということで、今回裏はキングでやっていこうかなと思います。ダブルゲッターレッツラゴー。はい、ということで1戦目よろしくということで、今回食地増加最強格使っていこうかなと思います。まあとりあえずこれ C 地点間に合わない、なんならこっちの方が早いのではないかということで抜き切る。はい、食地増加えぐい。さあここは、さっき無敵使ってたんでここ任せちゃって、ゾロは多分勝てないんで、少しここ援護しながら、裏一人行ったね多分、こっち来るんかい、こっち来るんかいと、あ、ゾロ行ったねあっち。ってことはこの一瞬を見計らってソルで、はい、オッケー、完璧完璧な裏取りかもしれない。そしてここはすぐ食地増加で核のいやらしさを出していく。オッケー、やっぱ食地増加だからね、核といえば機動力と、うん、機動力と食地増加。オッケー、あそこ多分、なるほどね、歌がいい感じに攻めてる。回復無効切れたんで一旦肉食いに行きますか。あー、カイドウね、いいよ、悪くない、これは悪くないぞ。でここで置き切りにしとこうか、ここ置き切り、あー間に合わなかった、やべえ、置き切り失敗した、やば、あぶねえあぶねえ。でもここ取られるなこの感じ。やばいやつ来てる、やばいやつ来てる、一番やばい、あぶねえ、ブーストくる、ブーストくるけどこの体力じゃ意味ない、意味ない。オッケー、ジャスト回避、ジャスト回避ですって、今のはジャスト回避。まあいっか、とりあえずキングで、ここ2人もいらないからね、とりあえずゾロがキング多分見れるでしょう。オッケー、青だしね、青だし多分見れるから任せて、オッケーオッケー。であそこのシャンクスはキングの突進で KO できるんで、オッケーオッケー、ここ取れそうだね。オッケー、それはオッケー、なんでオッケーオッケー、これで、はいはい、これでいけると、強いね。そして吹っ飛ばせない。でここキング、これキング敵ね。でここは通常攻撃に合わせて、オッケー、打てる、いいね、出た出た、これジャスト回避になってないやつね。これ取り切れるのではないか、これは取り切れないね。まあまあまあいい感じ、いい弾入ってるよ。でそしてナイス吹っ飛ばし、いや取り切れないか。でここはジャスト回避、ジャスト回避ですって、ジャスト回避入ってますって、今のもわからない、ジャスト回避がわからない。これ裏行っちゃおうか、これ裏行っちゃって核の機動力を生かして、オッケーオッケー、悪くない悪くない。ここね、相手ね、ディフェンダーいないんで、ここは取り切れる、オッケーオッケー、大丈夫だね。で今相手ブースト中なんでね、変に戦わずに、ここ食地増加をもらっちゃいいの、悪くないよ。でここは上がこうなってこうなってる、誰もいないからあっち行っちゃって、はいはい、この移動スピード、この移動スピードどんどん攪乱していこう。相手ね、オリンがいないと結局こういうね、ゲッターが最強になるんだよね。いやマジでゲッター環境だな、こうやって見ると。いやオリンがいないとゲッター環境って感じだね。いや強いよ核が、はいはい、これもう一回ブースト来るよ、食地増加が効いてくるんじゃないそろそろ。でカイドウがね、そろそろ飛んできてもおかしくないんで、一応両方見といて、両方見といて、食地増加あるんでね、結構でかいよこれに関しては。来たね来たね、ここいけ、よっしゃー、ナイス気絶、ナイス気絶からのナイス KO。 そしてあそこもそれで守れるか、これ守れるか、これいけるのではないか、オッケー、これ最後ダウンできれば、オッケー、この核の機動力やばい、またあっち行ってる、これはオッケー、これ大丈夫でしょ、これが取らないから大丈夫、あっち取られない、オップ、負けてるわ普通に負けてるわ。はい、ということで2戦目よろしくと。いやでもさっき核頑張ったよね。いやこれどうしようかな、多分キングの機動力には勝てないんだよな、この初手の。いやそうだよね、キングのが早いよね。いやそうなったらしっかり取り際をここで置いといて、キリンをキリンになって、いいよ、やっちゃっていいよ、ナイス、やっちゃえやっちゃえ、やっちゃっていいぜ。オッケーオッケーオッケー、ここは抜ききれないね、これなかなか、キング勝った、オッケーオッケー、これで抜ききれる、オッケー。まあ食地増加はつかないんだけど、まあそこしょうがないね。で裏がいい感じ、あ、一人裏取り行ってるね、これはいい感じに、ここはすぐソウル使っちゃって、はいはいはい、裏抜きしたよ、これはもう、これはいい裏抜きしてるのではないか、やばい、これはやばいけど、オッケー、これ握り、オッケー、いい食地増加入ってるよ、このアタッカー軍団には。ちょっと待って、だいぶまずい、だいぶまずいんだけど、いやでもこの4取り結構熱いぞ、この4取りはだいぶ熱い、いいね、いいゾロ入ってる。で気絶無効なんだよね、ゾロ軍団、どうしよっかな、そこをどうするかで、一旦肉を確保しに行って、オッケー、肉だけでも、あー、やべ、キリン押しちゃった、
あー話すつもりなかったんだけどな。でもこの回避チェーン地獄すぎる。オッケー、ジャスト回避奇跡的にできてる。はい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 、ナイスダウン、ナイスダウンからのここ取れる。オッケー、そしてブースト来る。犬神だけはオッケーオッケー、奇跡的に助かってる。オッケーオッケー、ナイスナイス、うたうたからのオッケー、ソル使っちゃって、ジャスト回避してできないかい。そこできないか、ジャスト回避。ちょっと待って、オッケーオッケー、大丈夫大丈夫大丈夫、ここは大丈夫よ。であっちね、ここは KO しちゃうか、ナイス。で裏取れてるんで、いてー、いやどうしよっかな、ゾロは正直戦うだけ無駄だね。でも歌うたがいるんで、あぶねあぶねー、歌うたがいるって言っちゃったけど、オッケー、とりあえずこれいっちゃって、オッケー、今ねこれねあれだもんね、あの属性相性良くないから、ここ今のうちに、今のうちに抜いちゃえ、抜けきれ、いや無理か、いやでもここでいけ、いやー行ききらないか、いやちょっと待ってきつー、いやさすがにブーストでは勝てないか、いやいけてもおかしくなかったね。でも惜しかったんだよな今。まあ、とりあえずキングで上行くか、とりあえずキングで、いやブースト来なければねワンチャン行ってたんだけどな。あそこ多分無敵残ってるんで、適当にフェイントしといて、オッケー、ジャスト回避できないけど、どうするこれは、一発、はい、一発、二発、あなんだこの固まった、はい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 、一回落とした。さあこれは落ちてるのか、このゾロ落ちたのか、このゾロは落ちたくさいね。オッケーオッケー、一旦戦って、オッケーナイス。でこっちは見えてる、オッケー、はいぶち当てて、いや危ない、一発二発。このダウンしなかったりさ、ダウンするときって何なんだろうね。オッケーナイス、中ダウン、中でダウンすればオッケー。で裏やばい、裏やばいけど、いやリスボール任せるか、あの体力だったら大丈夫でしょ、さすがに、さすがに多分大丈夫だから。ここ取れるから、あここきついか、ここはこれをしっかり当てちゃって、あーなるほどね、かぶっちゃった、かぶっちゃったけど、いやこれはここ取れるぞ、これはた、オッケー、ナイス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 バウンドマン、いやーここ取れるか、ここ取ってキングあっち行かせないようにして、はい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 、で2陣目しっかり守って、あと1個取れれば勝ちなんだけどね。いや勝ったか、オッケーオッケーオッケー、まあでも1人落ちてたか、まあまああれ出した、オッケーセーフセーフ、あれ出した。はい、ということで3戦目やっていきます。各ね、いやでもこの機動力と触手増加いいね、いやもっとね、いやうまく活躍、気絶無効がね多いんだよなキャラ的に。とりあえずさ、これ2陣目までいっちゃおうかな。トレーボルにだけ気をつけてジャスト回避できる。これ引き寄せられないように、待って、アップねアップね、取り返しる、アップねー、いろいろアップね、ちょっと待って、これついてくんな、ついてくんな、あーなるほどね、いやでもこれ避けれればソルで逃げれるから、オッケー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 、大丈夫よ。でここやべ、いきなり裏取られてるけど大丈夫か、まあ、これとりあえず撃っちゃって、どうしようかな。あでもカイド違うとこ行ったか、こっち行ってるな。もうカトリック溜まったの、うわごめん、いやだいぶやったわ、オッケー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 、若干耐えてる。裏取れた、ちょっと待って、これだいぶまずいね、だいぶまずいから、一旦これトリーの、60% をこれはしっかり、いやここでいける、 60% 外すな、あ外した、多分外したねこの感じ。でもこれはちょっと味方を信じて、ここは離しません。すいません、やらかしました。やらかして、すごい見てる、すごい見てる、すっごい見てる、すごい見てる、オープンで俺に当たってないの、奇跡奇跡だけど、すぐやられてしまった、いやマジか、やらかしたな。いやてか今雷鳴発見当たったのかと、奇跡なんだけど、てかジンベイいる、うわいいなジンベイ、いやジンベイ使ってるとめちゃめちゃ楽しいからね。ナイスロジャー、それに関してはマジナイスロジャーなんだけど。ジンベイ、ヤマト、あカウンター使ったからもう突っ込んでいいね、正直正直カウンター使って多分あそこで回避するから、オッケーしないなら、やばいジンベイだ、ジンベイだから多分ここで、オッケーオッケー、大丈夫大丈夫大丈夫、いや待ってトレーボルのやつ食らってる、いやめんどくせー、トレーボルがめんどくさすぎる、やばいトレーボル、マジでトレーボルめんどくさい、どうしよう、これ振動状態入んねえか、あでもブーストだから結構もう大丈夫ですね、オッケーオッケー、これ逃げてたらでかいよ、無敵3回ある、オッケーでかい、回復の大丈夫、オッケーオッケー大丈夫よ。でここはカイドウ邪魔しに行きたいな、でもカイドウ飛ぶんだよな、そろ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 飛ぶからスキル1取っときたいんだよね、飛ばれたらそっち行けるように。あ飛んだね、飛んだからあっち行った、オッケーこれは止めれる、はいいいよ、残しといた甲斐があるぜ。これとりあえず無敵さっき使ってたんで、オッケージャスト回避一発。これではいスキル2を当てていく、一回落としたね、多分一回落とした。でここジャスト回避できない、回避しない、そこで回避しないわ、うまい、ちょっと待って、ここやばいか、あのキング来てくれてるから任せるか、任して、ナイスナイス、いいね、やっぱキング強いよ、もう時代はダブルゲッター、いやゲッター環境なのかもしれない。あそこジンベで、ヤマトね、なるほどね、あーちょっと無理だからここ、痛い、ダイナガン上から撃ってきやがった、オッケーオッケーオッケー、大丈夫大丈夫大丈夫。でこれスキルに取っとくか、スキルに取っ、あスキル1か、スキル1取っといて、裏行った時のために、瞬間移動できるように、オッケーこれでいっちゃおう、これでいっちゃいいの、ジャスト回避されても大丈夫、はいはいはい、でブースト来るから、で防御力アップ、オッケー耐えれるよ、でここ吹っ飛ばす、オッケーいい、キングやばー、あそこ取られるか、あと10秒、おーアップで、ナイス